で、別ルート開放されました。プレイしますか？で、ここでハイで行きましょうか。幻惑の森。その森に迷い込んだら、仲間を信じちゃいけないよ。帰って来られなくなるから。怖っ！ちょっとホラー演出やめてください。これ4年前も同じこと言った気がすんなぁ。さあ、再びですね。別ルートということで。ということで、ルートの、バカーやっぱりルートのバカーが入るんですね。そんな冷たい言い方しなくてもいいでしょ。まあまあ、ここはもう同じなんで。うるさいな。俺はもともとこうなんだ。分岐のところまでちょっと行きましょうか。不満があるなら帰れ。道に迷った？どうしよう。はい、というわけで、まっすぐ進むが追加されました。このまっすぐ進むでですね、結構大変な目に遭うんですけど、僕は。4年前の僕はね、大変な目に遭いました。そのね、4年前の大変な目にね、もう一度会おうと思います。よろしくお願いします。さあ、まっすぐ進むと、背景の色がちょっと不気味になりました。デリス、リュート、まさか追いかけてきてくれたの？ああ、さっきはひどいこと言って悪かった。うん、私の方こそごめんね。いいんだ、一緒に帰ろう、デリス。パッと見ね、一緒に帰ろう、デリスなんて言いますけども、うん、結界を張った。むやみに近づかない方がいいよ。なぜ？リュートは一緒に帰ろうなんて言わない。リュートに帰る場所はないもの。あなたは誰？何を言っているんだ、テリス。恋人を疑うのか。恋人を疑うのかって、恋人じゃないから。恋人じゃないんだよ。残念だけど恋人じゃないんだよね、私たち。残念だけどね、本当に残念なんだけど、恋人未満の選手たちはあれ、恋人じゃないんだよね。え、じゃないんだよ。お前、エンチャントだな。エンチャントだな。偽リュート。私がつまずいたのは、人の骨だった。仲間の偽物に化けて餌食にする。それが、こいつらのやり方なんだろう。私は、お前を倒すためにギルドから派遣された冒険者だ。神の名のもとに、神官戦士ティリス・ラーファルトがお前を断罪する。たくさんの人を殺めた罪、その身で贖え。あ、声が。こんな一人に何ができる。あの男ともども帰り討ちにしてくれるわ。エンチャント1位。すごいな、エンチャントにも声がついたね。来た、エンチャントが現れた。肉だ、若い女の肉。すごいな。こんなさ、逆にちょっと待って、こんな声優、こんなさ声を出せる人ってすごくいいよな。あの、よく言うじゃん、キャラでも、憎まれるキャラってさ、憎まれるキャラを演じ切った人ってすごいよなーって思うじゃん。すごいな、こんなこと言うんだ。男の肉は硬いからな。そっちは兄者に任せて。いやー、すごい。本当に俺様が味わってやる。そういうさ、役を演じ切るのすごいな。お前、やっぱり他に仲間がいるのか。兄者は
強いものをじわじわなぶり殺すのが好きなんだ。あの男も気の毒にな。リュウトの強さを知らないの？お前たちなんかに負けるわけない。そっちこそ兄者の恐ろしさを知らないのさ。ま、俺様はか弱い女をなぶり殺すのが好きなんだけどな。すごいな、このアクセントもすごいな。か弱い女をなぶり殺すのがっていうのもさ、アクセントもしっかりしてんな。安心した。お前たちは情け無用のクズだ。思いっきり剣を震える。ギルドでは特殊な魔術をいくつも使ってくる厄介な魔物だって言ってた。もちろんちゃんと対策はしてある。この歌で対抗する。あ、歌、じゃあ優先的にね、歌を使っていきたいね。じゃあ剣攻撃から入りましょう。あ、ギエって言うようになってる。見えるかな？こんなこと言うんだ。何も見えないじゃない。これが俺様たちがお前ら人間に幻惑の魔物と呼ばれるゆえんよ。闇の中で恐怖におののきながら死ね。でもこういう時の攻撃魔法だってちゃんとあるんだから。そうだね、まあ、ここはね様子がわからないんで、まあ、見えない敵にも届くということで、見えないところにも神聖魔法が届きます。同時に闇を払った。どう？闇を晴らしてやったよ。俺様の魔術を解除する術を持っていたか。女と思って侮っていたわ。何で？別の殺し方をする。すごいなこの敵役のこのさ、敵役を演じるのって結構難しいって言われるんだよね。こういうボイスで敵役をね演じるってすごい難しいんだけど、すごいなこれ。いや今に始まったことじゃないけどさ、すごいな。エンちゃんとの声もちゃんと入ってる。ゲッゲッキーって言うんだ。女の肉を切り刻む感触はいいね。お前はすごいなこの伸ばし方。その顔を原型じゃなくなるほどぐちゃぐちゃのミンチにしてやろうか。それとも恋する男の前で一枚一枚衣服を剥いで肉厚なチブサをむさぼり食ってやろうか。すごいなぁ。キモい。キモいけど、キモいけどすごい。うわ、すごい。犠牲者にそんな風に殺したのか。許せない。ねえ、綺麗事。お前ら人間も食事くらいするだろ。俺様たちの食事がお前らというだけだ。確かに私だって肉も魚も食べるけどね。別で命をもてあそんだりしない。お前たちと一緒に死ぬな。とりあえず歌を優先したいんでね、剣攻撃を連打します。うわー痛い。82。まあ歌うまで間に合うといいんだけど。あ、来た。長い愛称、普通は無防備になれるのに攻撃しても通らなそうな威圧感が。これ受けたらヤバい気がする。あの歌で対抗した方が良さそうだな。ただ対抗できないのよ、まだ対抗できないのよ。歌うがないから。うわあ、暗いすぎよ。ほうほう、これだ。危ねえ。人間という脆弱な生き物のくせにしぶといな。
くなの。死ぬかと思った。今絶対に耐えられない。他の力で何とか防がないと。まあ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 、ようやく間に合ったんでね、歌うで。なんだ、歌など歌って、戦いの恐怖で気でも触れたか。さあどうかな、ここのただ普通の攻撃を耐えれるかどうかだね。あ、よかった、様子を見るで助かったわ。じゃあ音速回避で。オッケー、オッケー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 。さてだか、なかなか素早い小娘だ。速さにはかなり自信があるからね。ジャーシープレーというやつか。それもいい。俺様は女の柔らかい肉を切り刻むのが好きでね。早くその肉厚なちぶさの下の血を一滴残す。すげえなー。いやもう、あ、いやもちろんティリス役もリュウト役もさすごいなと思うけどさ、このエンちゃんとのさ、このクズっぷりを演出すんのすげえなー、本当に。キモい。うわすごい。うわ、キモいとして俺、うわ、すごいって言っちゃうわ。100回復なんで、受かったよね。また闇が来るかもしんないから、MP はね。そう、来た来た、ね、見えるかなが来たんで。で、反射するまで消えないか、大丈夫か、神聖魔法でシードスピディア。これは大丈夫だね。首をかしげている、おかしいなってなってんのかな。反射するまで消えないんで大丈夫ですね。ギャー、光の髪が消えた。首をかしげている。もう一回歌う。何？なんとティリスに変身した。お前の動きは見切った。声まで真似るすんのか。私、自分を切り刻む趣味はないんだけど、能力にコピーできるとしたら自慢の速さが肌になりそうだったら、あの歌で。今度もまた歌のために、基本的にティリスのパートは、あ、ティリスのパートって言っちゃったんだけど、ティリスのパートは、いかにマジックポイントを、貯めて、いかにマジックポイントを貯めて戦っていくか、あとリジェネ効果をどんだけ活かせるかによるんですよね。だから、神聖魔法を打つ暇ないのよ、これ。ぶっちゃけ言うと。シードスピリア。これね、実際ね、打つ暇がないんですよ、僕。あ、でも、ギエって言うんだ。深呼吸を始めた。今度は不気味な沈黙。大技が来る。回避した方がいい。それとも、一か八か。一か八か。どっちだ？これどっちだっけ ?4 年前の俺を思い出せ。どうした？どっちだったか。一か八かです。シードスピリアル。集中力が消えてしまった。まいましい女が。やったね。こっちが正解だったみたい。これ以上、妙な真似はさせない。うわ、いた！ 117 は結構強いな。己の剣で殺されるなんて、なかなかできない経験だろう。よくできてるけど、コピーはコピー。その程度で、オリジナルに勝てると思うな。とりあえず、MP が5になるまで、ね、攻撃を受からせないとダメだからな。
自慢げに放ってくるんだ。間に合うかな、ギリギリ。ギリギリ間に合うかなって感じやな。あ、回避しようとしてる。よかったー。何のまねだ。息抜きだよ息抜き。気にしたら負け。これで相手の動きをある程度制限できるはず。うわ危ねえ。光のマジさんだと危ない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 。神聖魔法に似せた魔術を放ってくるなんて、この短時間ですごい学習能力だ。危ねえ。ワンチャン死んでたな。歌うが間に合わなかったら死んでたな。行動制限で身動きできない。体が動かん。小娘、何をした。お前の動きを少し制限した。何だと。無抵抗のものを痛めつける趣味はないけど、お前にはふさわしい罰でしょ。このまま一気に叩き潰す。ただね、結構まだかかると思うよ。身動きできない。普通に顔を歪めている。まあできれば歌うをね、まあ維持したいから健康器でいきます。深呼吸を始めた。じゃあシードスピニアル、精神をかき乱された。で、健康を息して、歌を間に合うかな、次。次の歌うが間に合うかどうかちょっと危ういな。あ、来た。ちゃんとこういう差分まで増えてるんだね。冥界で悔い改めないよね。エンチャントを倒した。よっしゃ、ハードモードで倒したな。なかなか手強かったね。いや手強かったね。魔法を打たれた時はやばいと思ったわ。 HP 黄色円達した時やばいと思ったもん。まだね、でもね、それでこれで終わりじゃないんですよ。はい、別にここはね、苦戦してなかったんですよ。もう一度苦戦する場所があるんでね。だからここで一旦セーブ挟んでおかないと、後々えらい目に遭います。ユウト、どこにいるのかな。多分、エンチャントと戦ってるはず。リュウトなら大丈夫だろうけど。ほほう。こんな小娘に我の使い魔が倒されるとはな。来た。声は聞こえるのに姿が見えない。どこ。名乗る必要はない。死人にはな。来たよ。俺としても急敵だわ君は。焼き尽くせ。何？なるほど。お前がエンチャントを操っていた黒幕か。リュウト。リュウト間に合った。しつかいの魔族。何者だ。通りすがりの自由戦士だ。ただし俺も魔族だが。なんだと。片目が金色。そう、貴様が敵軍の自由戦士。噂に聞いたことない。いやーこいつだよな。人間を守る半魔族の男。この火使いの魔族にはちょっとね、嫌な思い出があるんですよ。2,3 度リセットしたんでね、こっちは。そう、2,3 度リセットするというね、恐ろしい強さを持ってるんですよこいつ。守っているつもりはない。
守ってるつもりはない。消すんだ。今までどれほどの同胞が貴様に葬られたか。気に入らない奴に魔族が多いだけだ。俺は人間の味方でも正義のヒーローでもない。だが魔族にとって貴様が裏切り者であることに変わりはないのだ。貴様の首を献上する。さぞや魔王様がお喜びになるだろう。八魔界に昇格も夢ではない。八魔界なんてあるんだね。八かよ、やだよ。魔王さ36中とかおった。俺のやってきた、今までやってきたフリーゲームやね、ゲームや36魔将みたいなのがいたからな。勘弁してほしいわ。8で勘弁してほしい。四天王とかさ言うけどさ、八魔界でギリギリ許容範囲だわ。36魔将とか言われたら自分もね、もううわーってなるからね。やってみよう。我が名は炎使いフェニックス。来たフェニックス。いやーもうこいつ強えんだよフェニックスよ。この名を徳と魂に刻むがいい。貴様を葬る男の名をな。来たフェニックスが現れた。ちゃんとフェニックスの立ち絵も変わってやがる。私も一緒に戦うよ。やつは上級魔族だ。無茶はするなよ。うん、竜とも強いけど機械だと分が悪い。私がしっかりしなきゃ。さあ激しい強風が吹き荒れている。いやただねこれ歌うをねまたねどっかで使わなくちゃいけないんだよ。小娘の攻撃などハエが止まったようなものだな。裏若い乙女に向かってハエはない。裏若い乙女、あんたモテないね。あんたモテないね。なんだ表情変化すんの面白いな。あんたモテないねに対して図星か。図星か。面白いな、コミカルになってる。竜斗の攻撃が強いからどっちかといえば守りに、ね、徹した方がいいんだよね。我に力を。あーこれだ。この結界は外界のあらゆるものを遮断する。来た。貴様らはもう我の炎から決して逃れられん。ここで人知れず炙られて死ぬがいい。あっつ、この中にいるだけで体力削られるんじゃ。ガリオも反応がないし。そう、ここでね自動回復も切れますね。この結界を張られてる間は炎の結界を、ロザリオの自動回復はなくなります。この炎の結界の中では奴の力を増幅し俺たちの力を制限するみたいだ。どうしよう。外界のあらゆるものを遮断か。ユーフォン、強風が遮断されて風が使える。奴への攻撃と同時に炎を吹き飛ばして。そう、このその代わりリュートが今度は使えるようになるんですよね。強風の中だと風が使えないけど、あの逆に強風を遮断したからこいつはフェニックス君は。そうか、炎の結界をリュートに任せて私は自分のできることに専念しよう。ロザリの効果を封じている。じゃあとりあえず回避で。どうした小娘、我の力に恐れをなして動けるようだな。さあどうかな。竜との足手まといにならないようにせめて自分の身は自分で守らなきゃ。重ねる。来た、強い。498のダメージ、下に炎の結界を破った。我の炎を上回る風で破っただ。バカな、炎と風ならば炎の方が有利なはず。
プライドが傷ついた。プライドが傷ついたが。また怒っとる。それだけの魔力、枯渇も早いはず。貴様が披露した時を見計らって、何度でも結界を張ってやる。大丈夫。デリス。もしリュウトの魔力が足りない時に張られても、その時は頑張って耐えるから。無理するなよ。そうだね。灰になる。危ない。よし、うまく避けた。うん、これなら。いや、ヤスの力はまだまだこんなものじゃない。油断するな。うん。強風が吹き上げている。やっ、灰になる。あー、127だもんな。127だもんな。割と食らうよな。何？ MP の最大値が1下がった。そうだね、歌うのは無理だね。攻撃か、厄介だ。とりあえずリュートにある程度任せていいと思うんだよね。リュートがの攻撃力の方が高いから。灰になる。危ない。で、だから連続では使用できないんでね、あの大事な時に回避できないってことになっちゃうと困るんで、あの剣攻撃で基本的にリュートに任せていい。いった。我が体術を受けても気絶しないとはなかなか気丈な小娘。小娘小娘ってなめるな。何年冒険者やってると思ってんの。お前冒険者になって数ヶ月だ。それ言っちゃダメ。年じゃないんだよな。年ではないんだよな、少なくとも。灰になる。危ない危ない。お、封印の炎。まあこれはね、フェニックスは長期戦を確保しないといけないんですよ。結構魔力を貯めることに集中した。すごい威圧感、これかなりやばいやつだ。ディリス、気をつけろ、でかい攻撃が来る。分かってる。いかに逃げ足が速くても避けられると思うなよ。すべて焼き尽くしてやれ。どうしよう、私はどうするべき。どうするべきかっていうと、これはね、あのまあ知ってるんで言わないんですけど、とりあえず神聖魔法を打ちますか。ライディーンバルト。ほうほう、なかなか強力な魔法を使えるのだ。それで我の使い魔を倒したのか。だが我にはイノシシに小づかれたようなものよ。イノシシに小づかれたら十分痛いよね。ちょっとつ盲信って、ちょっとつ盲信って言いたいんじゃないか。なるほど、なるほど。どういう意味。リュートは天使に注意を払っている。燃え盛れ。ティリス、ティリスって、あ、ティリスって言うんだ。己の盾にしてティリスを守った。ティリスはダメージを受けない。お娘をかばって全部受け止めたか。リュウト、ティリス、大丈夫か。ごめんなさい。泣くのは後だ、気を抜くな。うん、そうだ、へこんでいる場合じゃない。今は戦いに集中しなきゃ。貴様ら、復活しろ。
貴様ら爆発しよう。やっぱリア充は爆発すべきなんだよな。なんであいつが怒ってんの？なんであいつが怒ってんの？さあな。さあな。で、ここからちょっとした理由でマジックポイントもちょっとね、あの温存しないといけないんですよね。我最強なり。我最強なりなんて言うんだ。さすが魔族、すごい回復力だね。でもリュートには私がいるから。頼むぞティリス。うんうん。負けた気がするのはなぜだ。負けた気がする、回復したら負けた気がするんだって。来た、これか。回避。ああ、封印の炎か。読み違えたな、それは。我に力を。回避。あー、でもマルク、リュートめっちゃあるね。うわ、何度も張ってくる。笑うのよって、マルクがためごと集中した。じゃあもうこれだね、リュートがかばってはくれるんだけど。大したことない。無理しないで言ってね。疲れた時は治癒魔法をかけるから。治癒がありますね。そう、これね、リュートの体力を回復しないといけないんですよ。かばってはくれるんだけど、かばうってことは同時に2人分のダメージを受けることになるから、かばってくれなくなっちゃうんですよね。そうするとティースが危ない目に遭うんで、治癒をね、かけなくちゃいけません。リカバラ。はい、これでよし。助かった。ごめんね、私をかばって。気にするな。リュートが動けなくならないように頑張って治癒しないと。これでまたかばえてくれる。我最強なり。剣攻撃で。はいにぬる。うわ、168発でー。前、不死鳥よ。あ、不死鳥の炎だ。やばい、来た。これが我が切り札。不死鳥のごとく。何をしたの？わかる。底知れない魔力が奴の体を包んでいる。肉体を強化した。いや、強くなったというより守っているようだ。どうする？俺たちを攻撃する類の技ではなさそうだが、注意はしろ。うん。勝ち誇った妖精笑っている。そうなんだよな、これ長引きますよ、この戦いは。いてよ。炎の壁を生み出した。何あれ、炎の壁ができた。炎の防御壁。我に攻撃できるものならやってみるがいい。挑発に乗るなよティース。嫌な予感です。分かった。まあとりあえず回避ですわな。攻撃できないんで気を伺っている。どうした、見ているだけでは我は倒せぬぞ。かかってくるがいい。いつまでもこのままじゃ拉致が開かないよ。乗るなティリス、
挑発だ。我に力を。ロザニアの効果を封じている。で、健康儀はね、絶対にしちゃダメです。回避です、ここも。よし。逃げ足の速い小娘。まあ、我の前では逃げ惑うくらいしか術はないだろうがな。攻撃かわされて何偉そうにしてんの？小娘が。何もできないんですよ。で、これ確かね、確か使えないんですよね。まあ、でも、これでいいです。額に汗が滲んでいる。何か思案している。ああ、暴走した炎の亀に焼かれた。貴様ら。私たち、何もしてないんだけど。なるほど。こちらが仕掛けなければ、暴発して術者に行くのか。なんか間抜けだね。そうなんだよね。炎の防御壁さ、まとったのにさ、俺たち何にもしなかったらさ、自爆するからね。くっじゃあ、剣攻撃で行くしかないか。あ、若干の炎の。頼らねばならぬ脆弱な人間は大変だな。そんな生クラでは我に傷などつけられるぞ。まあ基本的にこうなると回避だな。リュートに任せるしかない。あ、フェニックスが倒れた。やったか、やったかなんだけど再びなんですよ。我は不死身なり。どういうことだ。確かに手応えはあったはず。まさか本当に不死身なの。いや、不死鳥の炎、そういうことか。リュウト、不死鳥の炎を使ってからずっと奴を守っていた魔力が消失している。そう、だから、まあ簡単に言えば、倒したら復活するっていうリザオラルですよね、言ってしまえば。ずるいよ、リザオラル戦法なんて。それって、どういうこと？やつは間違いなく一度、死んだんだ。まさか、死んで、復活する魔術？おそらくな。そんな、まるでアンデッドじゃない。アンデッドって言うな。前の神聖魔法で対処できるからまだ良かったんだから。やつは魔族だ。それじゃあどうすれば。不死鳥の炎を封じることができれば。蘇るように強大な魔力を封じるって言っても。そうだ、何かあるか。絶対うまくいくって保証はないんだ。うん、で歌があるんだよね。だけ思い当たる歌がある。でもすごく長い歌だから発動するのにいつもの倍以上はかかるの。あと消耗が激しいからチャンスは一度だけ。成功しても数秒しか封じられないかも。それにかけよう。それにかけよう。待っている間お前は俺が守る。うん、私を信じてくれた。リュウトを信じる。だから絶対成功させないと。さあ、レクイエムを歌う準備はできたか。地獄の豪華に焼かれた時の貴様たちの断末の美しき早々の調べになるだろう。前、不死鳥よ。さあ行こう。歌う。序曲を歌い始めた。なんだ、貴様らのレクイエムを歌うには少々気が早いんじゃないか。リュウトを信じて最後まで歌う。何を企んでいるのか知らんが少々耳障りだな。ティースに注意を放っている。灰になれ。とっさにティースを抱きしめた。やはりこ
娘をかばうか。ゲート、いるんじゃダメ。私は何があっても歌い続けないと。男が傷ついてもなお歌い続けると何か企んでいるようだな。その通りです。だが我のリュート頑張って、どこまで耐えられるか試してやろう。リュート頑張って。だからティリスに宙に放っている。ティリス、終局迎えた。意識が来た。これで終わりだ。我を呼ぶの誰だ。神様の声だ。私の名はティリス・ラーファルト、創造神ウォルスよ。汝が作りし自然の断りに反するかの力封じたまえ。そなたは我に何を差し出す。今ある私の心力をすべて。足りない？慈愛の女神の力を。すごいな、神の声も。空色の乙女か。神の声もちゃんと入ってんだね。よかろう。いくつか瞬く時の間だけだが、その願い叶えた。なんだ、急に体が重くなった。不死、不死鳥の炎が。うわあ！これで眠れ。烈風魔刀剣。風と剣の融合技だと。武器を扱わない魔族には思いつかない技だろう。そんなこんなことが。我は無事に。我はそうだよ、君に本当に苦戦したんだからね。初見プレイの時に本当に苦戦したんだからね。今回は一発で倒れてもらうよ。決まった、烈風魔刀剣。竜とは風使いなのに強風で風が使えないの。俺は自然界にも嫌われているって言ってた。それはただの思い込みだと思うけど、そんな絶対的不利な中で編み出した技、竜とはやっぱり強いな。烈風魔刀剣1500だからね、強いね。そしてデリス、竜とありがとう。フェニックスを倒した。討伐完了だな。リュウト、大丈夫？ああ、お前は？リュウトがずっと守ってくれたから。そうなんだよね、リュウトがずっと守ってくれたからね。ティリスはあの歌を歌い切れたんだよね。ただこれが逆視点になったらどうだいってちょっと思うんだけど。まあ、そうか。それがいつか来ますよ。どうして魔物を操って人間を襲ってたんだろうね。うん、魔族と人間は敵対している。それ以上の理由がいるか。それはそうだけど、私もリュウトと出会う前ならこんなことは考えなかった。お父さんを殺された憎しみだけで剣を振るっていたあの頃なら、人間にとっては悪だったかもしれないけど、あの魔族にとっては人間が悪だったのかもね。人間は自分たちの身を守るために俺たちを雇った。俺たちは
己の身を守るために奴を殺した。それだけだ。生きるための行動に正義も悪もない。竜とはどれだけ人を守っても自分の行いを決して正義とは呼ばない。竜とが半魔族だとバレれば感謝どころか疎まれ恐れられてしまうこともある。それでも彼は弱い人を襲ったり助けを請う人を見捨てたりはしない。どうしてそんなことができるんだろう。お前よくエンチャントに惑わされなかったな。そりゃあね、本物の竜とはあんな優しいこと言ってくれないもん。ぶっきらぼうって言いたいんだよ。悪かったな。悪かったな。だけどちっとも心に響かなかったっていうか。はあはあ。竜とこそ私の偽物と会ってたんでしょ。どうやって見抜いたの。さあな。さあな。まあそれはね、いずれわかりますよ。そうそう、そのぶっきりキャラボーな態度、本物の竜とだな。そうそうそう。もう行くぞディリス。うん。一緒に帰ろうなんて言ってもらえないけれど、一緒についていくことはできる。だから竜と大好き。ああ、はいはい。人が感謝しなくても、あなたが自分を正義と呼ばなくても、せめて私だけはあなたのことを思っていたい。不愛想でぶっきらぼうで目つきも口も悪いけれど、世界で一番優しいあなた、ずっとずっとそばにいるよ。あなたの孤独が消えるように。その森に迷い込んだら仲間を信じちゃいけないよ。帰って来られなくなるから。だけど それでも惑わされないなら、それは真の絆かもしれない。ベストエンド、よかった、一発でいけた。よかった、ベストエンドだ。竜と視点が解放されました。でね、竜とがプレイアブルキャラとして操作できます、プレイしますかということで、ここから何があるかっていうと、竜と視点、今までティリスと操作していたわけじゃないですか、自分は。それが竜とになります。なので簡単に言えば、エンチャントと戦うのもリュートだし、フェニックスと戦うのもリュートです。なんで、こっちの方が難しいと制作陣はされてますね。どうやらどうやら、僕はリュートの方が簡単だったって言ったんですけど。